こんにちは、あたりです。今回紹介するのはこちら、レッド列車レインボーバージョンです。あたりチャンネル。はい、こちらの、レッド列車レインボーバージョンなんですけども、ディーゼル列車出発進行キャンペーンということで、こちらの列車合体シリーズ、特急列車8番のディーゼル列車、または列車合体ディーゼル王を購入すると、特典としてもらえる、購入特典ですね。はい、というわけでこれを今回遊んでみたいと思います。はい、こんな感じの袋に入っています。はい、とりあえずまずは開けましょう。ここでいいのかな、ここでいいのかな。はい、開けました。はい、そして取り出します。せーの、じゃらーん。おお、え、あ、はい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 。まあレッド列車ですよね。まあレッド列車です。ただ全部クリアパーツ、全部クリアパーツで、はい、前から、はい、ピントが合わない、はい、赤、ピンク、オレンジ、黄色、緑、青、紫ということで、すごいね、すごい派手、そしてかっこいい。おお、なるほど。じゃあちょっと説明書も見てみましょうか。はい、こちらのレッド列車レインボーバージョン、別売り商品との連動ということで、いつも通りこの連結部分のねパーツを使って連結ができるよということで、はい。そして裏側には特急チェンジャーでの遊び方、特急チェンジャーにセットして音声遊びを楽しもうということで、ちょっと特急チェンジャーを用意します。はい、今この特急チェンジャーは、特急1号に変身した状態なので乗り換えチェンジからやろうと思うんですけども、最初に言っておきます。こちらの、レッド列車レインボーバージョン、乗り換え、変身、そして召喚音声、全部同じ音声がなります。というわけで乗り換えチェンジやってみましょう。はい、いきます。入れます。はい、というわけで、こちら説明書にも書いてあるんですけども、アナウンスの後に間もなく特別編成列車が参ります、ご注意くださいということで、レッド列車からディーゼル列車までの8編成の名前を全部順番に読み上げた後に合体いたしますということで、こういう感じの、特別バージョンのレッド列車ですね。はい、この8編成の車両で、合体するといったら、もちろんあれですよね。というわけで、このディーゼル列車の発売するタイミングで、ちょうどいいこの、ね、特別音声、そしてこの特別な列車ということで、今後また違うものが発売された時にまた同じような特急列車が配布されたりするのかなとか、ちょっと楽しみですよね。はい、その辺ちょっと楽しみですね。はい、というわけで、最後に召喚音声を鳴らして終わりにしましょう。もう一回鳴らします。あたりチャンネル。はい、ご視聴ありがとうございました。いかがだったでしょうか。今回はディーゼル列車を購入した時に特典としてついてきたこちらのレッド列車レインボーバージョンを紹介しました。はい、こちらはね、先着での、購入特典なので、時期によってはもう配布が終了していることもあると思いますので、ご注意ください。はい、それではまた次回、バイバイ。チャンネル。